をね、一番最初なぜ作ったかと言いますと、まあみんなでね、一杯飲む、いろりを囲んで一杯飲めればいいなという思いで、まあそんなのが始まりです。ところがね、作っていく中で、石川県の真脇遺跡っていうところから、まあ、縄文小屋を作ってくれという話が来たんですね。で、その時にまあ、縄文小屋とは、まあ、何ぞやっていうところで、まあ全国に点在するその学者の先生たちがね、設計した縄文小屋をこう、今までいろんなところで見てきて、まあ、人間の住む小屋じゃないなと。まあ、ああいう縄文小屋はちょっと、俺は作りたくないなということを思って、じゃあ自分で縄文小屋風というかね、いろりがあって自然素材でっていうような、小屋で、ちょっと体験してみようという思いに至ったわけですよ。そして、まあ、一杯、まあ、飲む小屋も、まあ、一石二鳥でね、兼ねられるんで、これはマーキーの縄文小屋を設計するのに、まあ、自分もそこでたまにこう寝泊まりしながら、火を使いながら料理もしながら、設計のコンセプトというか、考えていこうということで、作っていきましたね。自分がね、大工を志して、最初はその家っていうものを、作る技術をとにかく覚えるということで一生懸命だったんで、その建物に使われている素材がどういうふうなもので、それがどういうふうに地球環境に及ぼす影響というものを、まあ、考えてはいなかったですね。とにかく技術を覚える、道具を使いこなすっていう技術をとにかく追求していった。で、その中で自分が一生懸命仕事をやる、毎日一生懸命やるっていうのが、だんだんその自分の命も破壊していく。まあ、例えばその破壊するものがアスベストであったりとか、接着剤に含まれているいろんな有害な物質、有害な粉塵に包まれた建設現場、室内環境の中でこう物を作っていくっていうことを毎日一生懸命やるわけですね。で、それは自分の命も縮めていく。そしてそれを使うことによってまた他人も傷つける。そしてしかも自然環境を破壊していくことに結局はつながっていくんですね、その産業廃棄物として。そして今とにかく日本でももう一二を争うぐらい、まあ、木材を使うような木の文化と言われている中で、木造建築も毎日全国でものすごい数建てられているんですけども、まあ、その木材はほとんどが外国から運ばれてくる。で、その地球の灰と言われている森がどんどん毎日切られている。で、とにかく資本主義社会の経済に乗っかって大量生産、大量消費するその流れの一部でしかないっていうのを感じてきて、まあとにかく会社に属する限り自分のその理想とするとこなんていうのは現実的に無理だってことが分かって、30を機に、自分でとにかく理想とするものづくりを、家づくりをしていこうっていう決心をして、独立してから今日に至るまで21年間、やってきました。もうとにかく、自然と一体になる楽しさ、それが例えば朝起きてドアを開けて、朝日を眺める、空を眺める、火を、焚く。で、それで、自分の食べるものを料理する。そして一番はやっぱり裸足でとにかく暮らすっていうことによって、まあ地球とこう一体感が出てきたりとか、原始人に立ち返れる一番要素だと私は思っていて、誰でも簡単にこう入っていけるとこなんですね。で、その裸足を受け入れてくれる住まいなわけですよ。まあ土間、常に土間ですね。で、布団があるわけでもなく、高い床があったりとか、綺麗な畳が敷かれてるわけではないんですけども、やっぱり裸足っていうことをで暮らせる住居っていうところが私にとっては一番、魅力ですね。そして本物の火で、煮炊きすることによって、素材そのものの味だけで美味しく食べれる。で、それを焼くとか蒸すとか煮るとかいう形でいろんなバリエーションでまたその味が変化していく。で、それも楽しく、毎日がとにかくもう宴会みたいな感じなんですよね。あと、その私がそのできるだけ薄着で半袖、まあ今は半ズボンでこう暮らしてるわけですけども、その本物の火が毎日その、
まあ、サウナに入っているような温泉に入っているような効果があって、もうどこに行ってもこのいろんな家にお邪魔しますけれども、縄文小屋ほどあったかい家はないなと私は思ってますね。だからよそに行くとなんかかえって体調がおかしくなるっていうか、ここの小屋に暮らしている限りは本当に自分の体調がすごい安定してるなっていうのはすごく感じますね。でそれをやっぱり支えてくれてるのは本物の火だなと思うんですね。まだまだたくさんありますね。その例えば縄文小屋の中のベッドね、ただこの丸太を半分に割ったものを並べただけですけども、まあ、その上に登るの寝ると本当にこの疲れが取れて、もう腰の腰痛なんかもなく、まあ、快適に本当に寝れる安眠できるベッドがあったりですね。であとその囲炉裏の火で、またそこに吊るした量ものが例えば果物にしても大根にしても、まあ、いぶされて美味しくなる効果があったりで、燻製にしてものを保存することもできるし、うん、もう本当に数えきれないぐらいのいろいろ恩恵があるわけですけど、であとまあ一年を通して、冬夏、まあ、どういうふうに快適なのかっていうと、もう夏はこんなちっちゃな小屋ですけど、三畳の本当にこの中でこもって書き物してても、真夏のね30何度とか40度近くになってもこんな小さな小屋にいられるわけですよ。でそれっていうのはこの土壁からが本当に空気を冷やす効果をするわけですけども、この中の水分が、蒸発するときに周りの熱も奪っていくっていう現象によって、まあ、中が土間と壁の力によってこうひんやりしている。そして屋根のね杉の厚い壁に屋根によって、太陽光の熱がまあ遮られてくる。で上に風通しがいいので暑い熱は常に屋根の中にこもらない。まあ、そんなようなことによって夏は涼しくで冬は暖かいと。で冬なぜ暖かいっていうと、囲炉裏が三畳の小さな空間の中に、まあ、中心にあるわけですね。でその縁石の本物の火のその縁石が本当に骨の芯まで温めてくれるという効果で、多少こう隙間風があっても寒いと感じないわけですね。でそういうことで、まあ、夏も冬も快適に過ごせるということも分かりましたし、まあ、ちょっと話は戻りますけど、まあ、そうやって自分で体験することによって、マーキー石の縄文小屋の設計に、まあ、活かせたなと思うんですね。で、やっぱりそういう体験をしないと設計できないわけですよ。絵の中の餅、頭で空想したものを図面に描く、それに対してお金をお客さんからもらう、これははっきり言って自分が体験していない空想の中であって、それに対してお金をもらうということは、私ある意味私の中ではちょっと自分の心やっぱり許さないですよね。果たしてそれをじゃあ形にしたら、じゃあ冬は寒い、夏は暑い、煙だらけになって空気の流れも悪い、煙の流れも悪い、まあいろんなことが出てくるわけですけども、結局頭の中のことですから、そういうことも可能性としてはあるわけですよね。だけど自分が完璧とは言えませんけども、こういう小さい縄文小屋風の小屋で暮らすことによって蓄積された設計のノウハウっていうのは、まあある意味自信を持って、お客様にこう説明もできるし、まあ理想に近い小屋もできるんじゃないかなと思って、まあ、暮らし始めたっていうのが実際のところですね。いやー、一番は原始ですね。原始人、原始に立ち返るっていうところで向き合うっていうところで、本当にその失った人間力、いわゆる文明の力がない中で、人間がどういうふうに暮らしていくか、暮らせるかっていうそのものは人類の英知だと思うんですよ。でその英知をがあって、まあ、人間力もこうあって命をつないでいけるわけですけども、本当に悲しいかな、私たち人類はその700万年と言われている人類の英知を全部文明によって、まあ、必要のないものとしたのか、必要とされなかったのか、まあ、置き忘れてきてしまったわけですね。で本当にそれは毎日毎日の本当に命をかけたこの研究によって先人が積み上げてくれた英知なわけです。例えばこのキノコは食べる食べれない、この魚は食べる食べれないとかね、この木の実は食べるとか、まあ、そういう生きることはイコール食べること、それに直結する食材、その食材以外に例えば薬草であったりね、こんな時にはこの草を食べれば治るとか、まあ、そういうことも700万年毎日毎日積み重ねてきたわけですよ。
でその英知っていうのはものすごいもんだと思うんですけども、まあそういうものをね全く私たちは知らないっていうところですね。でそれをやっぱり自分も、山に入りキノコを知らないキノコでも取ってきて、どこかわかんないけどちょっと食べてみて実験してみるとかね、そういうことを積み重ねて自分の中でまたそれを築き上げてい、こうとしているわけですけども、まあそういう H をやっぱりこう取り戻していく、そして、生きる力をこう引き出す、結局その人間自分を守っちゃうと、例えばこの体温とかね、寒さに弱いとか服を着てしまえばやっぱその機能が失われていく、一番わかりやすいのは使わないと衰えていくんですね。いろんな能力は、あの筋力もそうしてもそうですよね。歩かなかったりしたらどんどん筋肉なくなってきます。で頭も、昔は電話番号覚えてたけど今はもうみんな携帯でねスイッチ一つなんで、そういう記憶力もだんだん、記憶する力も衰えていく。もうありとあらゆるものがスイッチ一つ、お金によって解決できるものに囲まれ、例えば服を作ることにしたってそうです。家を作ることもそう、食事を本物の火を起こして作ることもそうです。みんなそれが生きる力になっていくわけだけども、まあ、そういうものをみんなその、まあ、現代の暮らしに乗っかってしまえば、養うことができないわけですね。だけどこの縄文小屋に来るとあらゆることを自分でこうやるようになっていく。例えばこのね、動物の解体とか、肉はどういうふうに、切ったらいいとかね、皮はどういうふうに舐めしたらいいのか、服にできるのかとか、もういろんな衣食住にわたって、生き抜くその術をね学ぶことができるんですね。でそれは本当に今の現代人、私たちが失ってしまったものである。でそれをやっぱりこう取り戻せるっていうこの暮らし方が私はとても、興味があって、また子どもたちと一緒にそれを学び合いながらこう未来の暮らしを想像していくような、そういう、まあ、器になるなと思ってますね。でそれがやっぱり縄文小屋で暮らしてて一番楽しいことです。なぜなら未来がワクワクするわけですよ。今私たちの現代人はもうお先真っ暗みたいな絶望の中で暮らしてるような気がするんですよね。その解決策がなかなか見えず、だけどこういう暮らしていると未来希望の光が見えてくるわけですよ。でそれはやっぱり一人でできること、そしてまたそれからみんなでまたできることで、そういうことを広めることによって全世界に波及していく。そして今全世界の課題は同じ一つの目標に向かってるわけですよ。いわゆるこの宇宙船地球号、母なる地球が今、沈没しようとしてるわけですね。持続可能な暮らしを世界中のみんなで作り上げていこうっていうのが今世界の共通テーマなわけですね。でそれに向かって着実に、進んでいけるなという暮らしなんですね。まあこの暮らしが本当にだから自分でも、とても楽しい意味あるものだと思ってます。